さあ、それじゃあまず1回目。あー、どうも皆さん、トライアングルです。ということで今回ですね、裏ステージ、もう今回こそクリアしたいなということで、もうがっつり裏ステージの回にしようと思ってます。はい。もうやっぱり何回かね、その動画内で、まあちょっと挑戦してとかだったんで、もう今回もがっつり挑戦っていう。はい。これで何回もね、もう多分何回かたまにやるからいけないんですよ。もうその日に、もう今残り1時間で確定終わっちゃうんですけど、その裏ステージ確定が。もう今、11時7分でして、残り53分で終わっちゃうんで、もうそのうちにもがっつりやって感覚を覚えます。で、そしたらクリアで、いやーやーばい。待って、この火山マップはまずいんじゃないか、多分。一番いいのが氷なんですよ。最初。で、一番きついのが最初だと思うんだよね。あ、ダメだ。いやでも待て。ここはあえて怖がるな。怖がらずに行った方がいいと聞いた。惜しい。あのね、もうここはね、待ってたらいけないから、もうサクサク行った方がいいっていうコメントをいただいたのでやったんだけど、これと石像が一番難しいらしいから、まあまあまあ、とりあえずもうここからガンガン行きます。お待ちくださいませ。それでは2回目までお待ちくださいませ。よし、じゃあ2回目行きましょう。なんかこの感じ久しぶりだな。2回目行きましょう、3回目行きましょうって言ってるの。昔裏ステージ本気でクリアしようとしてて、本気でっていうかね、そのガチでクリア狙いに行った時とかは行ってたの。あ、これもしかしていいやつかも。いいやつかも。多分これ違う、ダメなやつ。ちょっと待って、いや終わりでしょ、これは終わりだわ。どうしようもね、これは。おっ、いや無理だわ、この石像マジで。どうしよう。とりあえずこの石像とさっきのスイッチがダメなやつだから、やっちゃダメなやつ。だから、それさえ回避すればいいのよ。うん。じゃあ、次は違うの来ると思うんだよね。ちょっと頑張ります。よし、それじゃあ3回目行きましょう。さあ、現在20分。だから、14分経過しております。はい。いや、でもいいペースなんじゃないか。これだったら10回ぐらいは挑戦できる。そして慣れてくるはず。でも今んとこね、ちょっと、最初の1段階目が難しすぎるから、なんとか、いやーもう、いやー、あ、でもゆっくり。ゆっくり。待って待って待って。ゆっくりなの。ゆっくりなのあるぞ。ちょっと黙る。ごめん。黙りそう。お許しください。今当たる。当たるのか今。マジか今ダメ。今当たってたか。範囲が分かんなかった。帰ってきた手ではやられたかな。まあでも理不尽ではなかった。今のはちょっと甘かった。爪が甘かった。もうちょっとゆっくり行くべきだったのかな。ちょっと神鬼がね、本体が近づいてきてるからちょっと焦っちゃった。ダメだダメだダメだ、今だダメだ。あー惜しかった。でもいけるいける、なんとか頑張ります。来たぞ、もうちょっとなんだよ多分ね。これ突破したら第4段階第5段階は結構簡単っていう、第3のとこで僕毎回やられてるじゃないですか。その後だったらいけるのにってコメントめっちゃあるんですよ。4、5だったらいけるよみたいな。いやここさえ突破すればな。頑張ります。さあ、ちょっと時間かかっちゃいましたけど、4回目になるのかな多分。4回目行きましょう。さっきはね、いいとこまで行けたから、そのような、さっきの手のスピードだったらいける可能性がある。早くなければ、可能性全然あるんで。ゆっくりだ。あー、でもスイッチか。いや、でも、ゆっくりということを考えると、ここで突っ込めるんだよ。そう、ゆっくりだから、オッケー、いいぞ、来た、これは来たかも。わかんない、いや、そういうこと考えるな、いけるって考えてたらダメなんだよ。いいよ、でも。さあ、来た。ここで第3段階来た。いや、一緒だね。一緒なんだが。急いで。どんどん前行こう。下手くそやな。よし、じゃあ行きましょう。これ5回目
ちょっとね、時間がなくなってきました。残り15分でございます。まあ、毎回青逃げできるってわけではないのでね。でも、なんとか、まあ、最悪、超えても、まあ、3回に1回ぐらいはさ、多分ね、30% ぐらいだと、いや、早いよ。あー、終わり。はい、終わり。ウィス。はい、ということで、裏ステージがっつり挑戦してみたんですけど、0時が過ぎてしまいました。いや、でもね、なんかね、夏休みイベント中だから、27日の3時まで行けるので、これ実は今撮影してるのがもう0時2分なんですけど、ちょっと明日分の編集とかしないといけないので、一旦やめてるんですけど、もしかしたらこの試合の後に、また、チャレンジしてる動画を載せるかもしれないです。裏ステージ挑戦して、多分すると思います。わかんないけどね。だからその時はちょっと、この試合が終わった後に、まあ見ていただけたらなと思います。まだちょっとチャレンジ、一応続けれる限り、明日ちょっとね、時間がどうかわかんないので、多分1時間ちょっとできたら嬉しいなぐらいな感じなので、それに1時間できれば、まあ多分また、4、5回チャレンジできるからね。で、まあそのチャレンジ動画を、多分上げると思います。はい。この動画の後にね。はい。よろしくです。ということで、じゃあ行きましょうか。なるほど。やはりまあ、赤が多くなってきてしまう。お、宝部屋か。でも、宝あれなんだよね。もう、あ、ニケちゃんのまま行っちゃった。まあ、ゾイド、色チェンジさせたので、もう宝部屋っていうか、宝箱開くメリットっていうと、そんなにないから。まあ、ドデカバターのためにまあ、結構開けるかな。宝箱開いた方がいいよぐらいだから、どうしようかな。まあでも、そっか、試合に勝つには、ガスマスクが欲しいから、まあそう考えるとやる。うわぁ、オーラ、もうゴールドオーラの人いるんだけど、取れるかな、この方から。この方から宝箱が取れないよね。なるほど、お、取れる。なんとかちょっと取っていきたい。ガスマスク1個ゲットしたらもう行ってもいいか。あ、いや、待って。これ、もしかしたら毒切り来てないから、これ最終地点に近いかもしれない、ここ。ね、大体この宝部屋って、最初になるか、まあ、最後までいかないけど、かなり長く入れるかのどっちかなんですよ。だから、普通大体その、結構比率として多いのが、もう、始まった瞬間にもう毒切りがすぐ近くまでいますみたいな。ちょ、怖いな。大丈夫か。でも、それが今ないから、多分最終地点こっち寄りだと思います。少なくとも。な、まあ、ここにいる価値はあるかな？これいただけるか？いいね、競争力。あー、取られる。そう。あー、でもドッキリ来てるね。あー、デカキンさんなら譲ります。とりあえず、僕はガスマスクさえゲットできればいいんだけど。マジか。ガスマスクゲットできず。ね、逃げよう、これは。一旦というか、もう帰ります。で、ガスマスク、ちょっとね、このステージだとね、他のプレイヤーさんからガスマスクなかなか入手しにくいんですよね。だから、できれば、個人的には、ガスマスクを手に取りたい。宝箱から取りたい。そんなに狭いステージじゃないから、ガスマスクを多分、他の人、どうだ。いや、青旗10本はすごいもらえるんだけどね。すごい旗はもらえるんだけど、危ねえ。いや、ちょっと待って。今やられた人の、ちょっと漁ってった方がいいかもしれない。ちょっと漁りに行きます。どうかな。あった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 。ローラースケートかー、ガスマスクではござらんかったかー。どうだ？落としてない？いや、でもいいよ、いいよ。いや、マジか。宝箱、来ないな。ん、宝箱ってか、ガスマスク来ないな、宝箱から。どうだ？キラキラ。いやー、落とさないか。どうだ？どなたか、落としてはくれぬか。どうだ？落とさない。どなたも、よっしゃー、これは肝した。これは最後に、じゃあ裏ステージ挑戦できるか、最後っていうか、これはいけるね。オッケー、よし、勝ちました。お、いいね。まあもう広告はいいです。とりあえず見ましょう。いきます。さあ挑戦しよう。これはいいのでは。いくぞ、よろしくお願いします。さあ6回目の挑戦となるか。いやマジでね、裏ステージ惜しいんだよね。だからゆっくりで来てくれれば、マジで今回はいけた。さっきのは行くべきだった。行かないといけなかった。しかし、それができなかった。それがトランクさんの弱さ。そう。そこなんだよなぁ。メンタルだよね、絶対。もう、あれはメンタルだと思う。普通には、普通に
って言ったらあれだけど、多分クリアできる配置だと思うんだよね。さっきのはもう神がクリアしろと。あれ、あんなかった。言ってるので必ず次で、いやゆっくりってやっぱいいよね。ゆっくりしていってね、神鬼。それだとやっぱりかなりクリア率がドッと上がりそうな気がする。僕でさえかなり、いやでもな、あの3個目のな、第3ステージ突破したらクリアが本当にもう硬いよっていうコメント見たらね、いや悔しいもん。まあなんとかいけそうだね、ウラウラステージは。よし、じゃあウラウラステージ挑戦といきましょう。6回目かな。さあ頼みます、お願いします。さあ行きます、こんにちは、挑戦します。はい、ゆっくりで、ゆっくりしていってね、ゆっくりしていってね。ゆっくりだったら可能性はある、どんなとこでも。石像は厳しいけど、ゆっくり、いいぞいいぞ、これはいいぞ、いいよいいよ。ちょっと黙ることをお許しください。でも大体一緒だよね、次石像ってことか。そうそうそう、今ので、今ので、今ので、そう、今の良かった、今の良かった、今の突っ込んで終わりより、ダメだー。ちょっといけないんだけど、これ押せないんだけど、どういうこと。違うんです、あの下に押してるんだけど押せないんだけど、え、フェイク。今ずっと下に押してたんですけど、石像動かないんですけど、なんで?あれ、さっきももしかしてこれで動かずに終わった?え、今絶対動かなかったんだけど。何回も下やっても、石像が。え?そういうこと?え、三つ目はフェイクを見つけろってこと?最後、どれが動くかわかりませんよってやつ、これ。え?あれ?え?あ?え?嘘?マジ?いや、まあいいや、とりあえず、この後ちょっとあるかわかんないんですけど、でもちょっと動画時間的にちょっとかなり長くなってしまってるから、またちょっとまたチャレンジになってしまうかなと思うんですけど、まあちょっと撮影できたら、ちょっと最後に載せておきたいと思います。ということで、で今回はこの辺りで終わりたいと思います。よければチャンネル登録、高評価、そしてベルマークよろしくお願いします。でもこの謎が解けるまでチャレンジしない方がいいのかな?ちょっとよかったらコメント欄で教えてください。ごめんなさい。ということで、バイバイ。